こんばんは、かなめです。公共事業という増税が日本を滅ぼします。はい、今日のテーマはですね、公共事業です。皆さん、公共事業って聞いたらいいイメージありません？公共事業とはですね、政府や地方公共団体、役所、いわゆるお上、官が民間人に財やサービスを提供する事業のことです。具体的にはですね、橋を作ったり学校を作ったり、道路を整備したりなんですね。で、今日はですね、僕は国防やインフラなどの最低限の公共事業は僕はしっかりやった方がいいと思います。日本はただ民業を圧迫するような、民間企業を圧迫するような公共事業、つまり民間がやればいいってものを官が口を出して、しかもみんなの税金で事業を起こすってことは良くない、最終的に経済を破綻させ国を滅ぼすんだよっていうことをお話ししていきたいと思います。はい、で、公共事業、これだっていいイメージありますよね。それはね、なんでかっていうと、小学生の時から僕たちは税金は必ずいいように使われるんだっていうのを授業で習って、しかも人によってはね、税金削減なんていうのも書かされたからなんですよ。現在日本の税金や社会保険料を含めた国民負担率っていうのは、財務省の算出したデータによると 46.1% なんですね。で、 46.1% は働いた分の半分、働いた額の半分を税金に納めることになります。そしてこの税金はですね、公共事業に使われて、僕たちのより良い生活のために一生懸命政府が考えてくれて利用されているんだってね、こういう風にも、ね、学校で習ってきてるんです。さらにですね、公共事業に対する信頼っていうのはまだ日本では根強いんですよね。例えば日本経済が少しでもね、不景気になるとすぐ公共事業の話が持ち出されます。例えば失業率というのが上がると、民間人の購買力、そして買う意欲が不足しているからだと見なされて、政府がですね、たっぷり予算を投じて購買力の不足を埋め合わせて助けてあげようという話になってしまいます。じゃあここで公共事業として区や市が町に大きな、じゃあ交流施設を作るとします。シニア向けの交流施設を作るとします。そこではですね、その施設を作るために人が必要になってくるじゃないですか。で、その人こそ雇用なんですよ。で、確かにね、公共事業によって失業率が一時的に改善、つまり雇用が増えることは間違いありません。しかしですね、皆さん、公共事業に使われるのはこれ全部税金なんです。じゃあね、政府の公共事業に1兆円かかるとします。そしたら納税者っていうのは1兆円失うんですよ。有権者っていうのは1兆円失ってしまいます。納税者はですね、本来徴税されなければ自分が今一番必要とするものをその分1兆円分変えたわけなんです。で、ここでですね、公共事業によって増えた雇用っていうのは、これ数字になって目に見えるんですよ。で、これはですね、自由経済学の言葉で言うと、目に見えるものと言います。一方でですね、1兆円の徴税で、つまり政府から吸い上げられた1兆円で失われた雇用や、変えたはずのね、もの、サービスっていうのは表には出てきません。これをですね、自由経済学では目に見えないものと言います。そう、皆さん、ここのね、目に見えないものっていうのが大事なんですね。国中の国民みんなから税金をこう集めたせいで、本来発生したはずの消費や雇用が作られずに終わったこと、これにですね、気づかなければなりません。さらにですね、国中の個人や企業が税金を取られた後ですね、その見返りとして財やサービスっていうのは投じられるはずですよね。ただその投じられるのは実に限定された場所なんですね。これはですね、雇用の創出ではなくてですね、財産の転換なんです。しかも恣意的な財産の転換です。ではですね、なぜ今公共事業っていうのは限定された場所といったか、そしてなぜ恣意的な転換といったでしょうか。それはですね、皆さん、公共事業というのは必ず公平にはならないからなんですね。日々の生活に忙しい国民はですね、国や地方公共団体のお金の流れっていうのはね、日々細かく追うことができません。僕だってですね、こういう発信をするために今政府のお金の流れをできる限り見ようとはしているんですが、それでも追いつきません。要はですね、公共事業のお金の流れっていうのは野放しになってるんですよ。そしてさらに公共事業はですね、特に政府に紐づく利権団体を経由してお金がばらまかれることになります。すなわちこれはですね、援助をより多く受けようとするロビー活動がはびこるんですよ。当初の目的以外にですね、こっそり流用されるんですよ。そういう利権団体に行くと。これはですね、政府が他人のお金、税金を配るとですね、必ず起こる現象なんです。そこでさ、例えば震災復興の時にさ、公共事業やりますって言ってさ、復興税を皆さんから取ったじゃないですか。で、あんなの東北の復興に使われてなかったってもう分かったでしょ。利権団体に流されて、そこでキャバクラや接待に使われていた、そういうニュースがこの前流れてましたよね。民への救済と言いつつ、官の権力が強化される、それが公共事業なんですね。じゃあここでですね、民業を圧迫したり利益団体に流されるだけのね、いらない公共事業を減らしていく、なくすにはどうすればいいんでしょうか。そう、それこそ減税政策なんです。減税政策の実行なんです。僕たち国民はですね、自由を守るために
そして自立するためには、公共事業に頼らない方法をですね、常に考えなければなりません。それはですね、民間の保険だったり、ボランティア、寄付、そしてクラウドファンディングなど、官を介さず、民同士で助け合う方法っていうのはたくさんあるんですね。闇雲のですね、公共事業で官が肥大化するチャンスを与えてはなりません。国民全員に公平に恩恵が行き渡る政策こそ、減税政策なんです。日本の政治を良くするためにどうすればいいか、もう皆さんは知ってるんですよ。その知識を周りの人に、一人でも多くの人に伝えていってください。減税という政策でもう一度強い日本は取り戻せるんです。はい、今日もご清聴いただきありがとうございました。動画投稿の励みになるので、皆さんチャンネル登録と、あと、グッドボタン、グッドボタンお願いします。明日も日本の誇りを取り戻す。